また暇で会える時まで別れのその訳は話したくないなぜか寂しいだけなぜか虚しいだけ互いに傷つき全てをなくすから二人でドアを閉めて二人で名前消してその時心は何かを話すだろういつか会えるきっと会えるさよならは愛の言葉ささよならもう一度あなたに去ってゆくその方に今日で終わるわけではないと声を出して教えたいのこのままいると壊れそうな二人だから離れるのさいつか会えるきっと会えるさよならは愛の言葉さいつか会えるきっと会えるさよならは愛の言葉さThank you.